はい、おはようございます。本日ですね、ちょっと変わったローストビーフ丼を作りましてですね、はい、それの、はい、発表でございます。じゃーん。はい。はい、これだ、こうだ。あ、こうです。はい、取ってください。はい、はい、はい、これですね。これ当店のですね、マスコット、アホ太郎。アホ太郎の。アホ太郎の串刺し。はい。斬新ですね。はい、こんな感じです。アホ太郎に見えるんですよ、本当に。はい、そうなんですね。はい。あの、ローストビーフで、あの、一応です、このローストビーフ、あの、ミスジという柔らかいところを作ってね、この金柑、親鶏の卵巣をやってまして、最後にですね、だし醤油、美味しいだし醤油とこの茎わさび、うちはですね、和風な感じでいきますんで、はい、はい、で実食どうぞ。実食、おっと、これは、はい、プスプスしてください、プスプス。あ、これかもしれない。はい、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 ビーム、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 あ、いビーム、アホ太郎が、アホ太郎が黄色くなっちゃう、固めが、あ、固めなくなった。すごい、すごい、固めなくなりました。ほらほらほら、続きまして、はいはい、もう固めいきましょうね。はい、すごいすごい。すごい。うわ、ドロドロ。ドロドロすごい。アホ太郎いなくなりました。はい。おお。からの。はい。からの。はい。混ぜ混ぜして。びちゃびちゃですね、手が。もちもちもちです。かけますよ。はいはい、どうぞ。はい。はい。はいはいはい。はい、どうぞ。あ、おお、危ない危ない。はい、こぼれちゃう、こぼれちゃう、こぼれちゃう、ああ、セーフセーフ。はい、どうぞ、食べてください。これどうも食べます。お先にどうぞ。はい、いただきます。実食。ご飯と一緒に食べたいけど、ご飯がいない。来た。お。ご飯巻きますよ。お。ま、あ、そうです、ま、そうです、巻いて食べるもんですね。巻きました。巻きました、はい。肉寿司みたいになってますよ。おお、なるほど。いってらっしゃい。いってきますよ。うまい。ニンニク醤油かわさび醤油かったら、今のところわさび醤油の方がうまい。わさびの方がまあさっぱりしてますね。うん。味噌汁もまあまあ。うまいですよ、柔らかい、うん、食べやすいですね。スライサーを買ったおかげで、あの、口の中でも切れるでしょ。うん。そうそう。予算かかってますから。はい。ということで、これがですね、発売記念で、よっぽど。これだから、これいくらでやるんだろうっていうのも決めてないっていうのがね、まあ動画撮ってから決めるっていうのもあれなんでね、今日は、今日、明日、明後日、3日間で、これ、ワンコインですね、500円、うん、はい、ぐらいかな、100円かな、500円、はい、考えよう、はい、では、こんな感じです。